民主主義の中で全ての人には自分の好きな候補者を選ぶ自由があります。それでも人は騙され自分の意思で投票していません。他人の言うことに流されて決めてしまうのです。だから私は民衆に訴えます。自分で判断し盲目的に他人に従わないでください。私たちは次の世代のためにいい環境ときれいな水を残さなければなりません。お金だけを残すのでは不十分です。人は目覚める必要があります。モディ首相は個人憲法による統治ではなく自然の法則による統治へと変えるべきです。人はモディ首相に国のためにいいことをしてほしいと期待しています。だからこそ彼はその期待に応えるべきです。彼はすべての個人にその悩みを尋ねるべきです。